劇場版ハイキュー、ゴミ捨て場の決戦ウエハース開封ということで、劇場版ハイキューのですね、ウエハースが販売になりました。なんとかコンビニエンスストアを回って8パックだけ購入できましたのでね、まずは全部開けていきたいと思います。ちなみに私の推しは、九郎哲朗と田中先輩です。この2人が登場するのが今から非常に楽しみです。あなたの推しは一体誰でしょうか。まあ、今回先に開けてるのは、一気にカードを見ていけるかなという思いで今チョキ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 切ってます。もうちょっと待ってね。これなかなか、よいしょ。さあ、これが最後のパックになりますね。じゃあ早速これから開けていきましょう。1枚目。お、猫間が全部揃ってる。これ熱いキャラじゃない？これいいんじゃない？いいんじゃない？これ。そして2パック目いきますよ。あ、ツッキーとクロウじゃないですか。指定コンビ。これはね、またいいですよね。なかなかのいいカードが出てるんじゃないですかね。じゃあ続いていきますよ。お、ケンマじゃん。猫間ばっかり今のところ。あ、トビオ出ました。来たね。トビオ人気高いもんね。個人的にはやっぱ田中先輩かな。来た、田中龍之介。ところで平凡な俺よ、下を向いている暇はあるのかい。かっこいいですね。さあ、そして、あ、野谷さん。あ、このままでいくとなんかあれかも、カラスノの方が多いかもしれないね。じゃあもう一個いきますよ。はい、よいしょ、翔陽。カラスマばっかり出てる。カラスマばっかじゃん。あれ出ないのかな。黒出ないのか。ラストです。ラストいきますよ。あー、ツッキーじゃん。これはこれでありだね。じゃあちょっと今まで出たやつ全部振り返っていきますよ。ツッキーでしょ、翔陽でしょ、ほんで野谷さん、田中先輩、そしてトビオでしょ、で研磨で、ツッキーとクロウの師弟関係のこのやつと猫間のみんなのカードが出ました。いやー、いいカード出ましたね。クロウが出なかったの残念ですけども、またパックあったら買っていきます。以上、劇場版ハイキューゴミ捨て場の決戦ウエハース開封でした。